手が寂しくなると手近の紙で折り鶴を折る癖がある。折り紙好きな外人結構いるのかな。俺、手が寂しくなると手近の紙で折り鶴を折る癖がある。半ば無意識にする作業なので結構適当なのだけど、以前東海道新幹線の中でボケーっとしていた時、いつの間にかこの癖が出ていたのよ。いきなり目の前の座席がガクって激しく動いたもんで我に返った。手元にはチェルシーの包み紙とか弁当の包装紙をちぎった色紙とかで、小さいながらもカラフルな鶴が5羽くらい出来上がっていた。目を上げると外人の男の子が目をキラキラさせながらクークーってうなってる。ああ、クールって言ってんだなって分かったのはしばらくしてからだった。悪い気はしないんで一番きれいに折れていたのを進呈した。すると空いていた隣の席に移動してきやがった。3人に増殖して。増えたのは妹2人だったようだ。自分にも折れ、この紙を使って折ってくれとうるさいので言われるまま折ってやるともう興奮しまくりな様子。ちょっと気をよくした俺、時間が余裕あったんで大きめの紙で足つきの鶴も折ってみた。予想通り興奮最高潮。なぜか親まで出てきてハグされた。微妙だった。結局馬と象、サイにカバに犬、そしてカニ、ちゃんと足が8本あるやつまで折らされた。間違いなく俺も調子に乗っていたな、あの時は。俺が先に降りたんだが、ガキンチョどもは窓の向こうで俺の作った動物を振り回しながら笑顔いっぱいで見送ってくれた。動物の名前以外全く会話が成立しなかったけど、ほんわかしたいい時間だったな。なぜか親まで出てきてハグされた。微妙だった。結局馬と象、サイにカバに犬、そしてカニ、ちゃんと足が8本あるやつまで折らされた。間違いなく俺も調子に乗っていたな、あの時は。俺が先に降りたんだが、ガキンチョどもは窓の向こうで俺の増えたのは妹2人だったようだ。自分にも折れ、この紙を使って折ってくれとうるさいので言われるまま折ってやるともう興奮しまくりな様子。ちょっと気をよくした俺、時間が余裕あったんで大きめの紙で足つきの鶴も折ってみた。予想通り興奮最高潮。ボケーっとしていた時、いつの間にかこの癖が出ていたのよ。いきなり目の前の座席がガクって激しく動いたもんで我に返った。手元にはチェルシーの包み紙とか弁当の包装紙をちぎった色紙とかで、小さいながらもカラフルな鶴が5羽くらい出来上がっていた。目を上げると外人の男の子が目をキラキラさせながらクークーってうなってる。ああ、クールって言ってんだなって分かったのはしばらくしてからだった。悪い気はしないんで一番きれいに折れていたのを進呈した。すると空いていた隣の席に移動してきやがった。3人に増殖して。手が寂しくなると手近の紙で折り鶴を折る癖がある。折り紙好きな外人結構いるのかな。俺、手が寂しくなると手近の紙で折り鶴を折る癖がある。半ば無意識にする作業なので結構適当なのだけど、以前東海道新幹線の中で